純烈って書いた T シャツの家だったんですよね。悲しかったけど嬉しかったですよね。それは今の僕にとっては青春なんでしょうね。その日は、まあ、ちょっとリリコ機嫌悪い状態のまま終わって、で次の日からおかげさまでそれをネタに盛り上がれるような。ニュースポストセブンをご覧の皆さん、こんにちは、小田井亮平です。正直、まあ、1回目の紅白を出る前にはもう決めてたというか、事務所の社長の方にはあと1年やって、まあ、ただ2回目の紅白に関しては仮に出が決まっても出ないというか、そういう形で、まあ、グループを卒業させていただきたいという話はさせていただいたんで、実はもう決まってたというか、決めてたというか自分の中ではだったんですけど、メンバーのスキャンダルが紅白の直後にあったので、まあ、それを受けてこのタイミングで辞めるっていうのはどう考えても無理でしょっていうことで、もう一度その事務所の社長と話して、まあ、とりあえず一旦その今後グループがどうなっていくかわからないので保留に しようっていう形で、自分たちなりに頑張ってファンの人たちの前でいろいろやっていこう言ってやって出た時にちょうどコロナになってしまって、あの上ステージがたくさんなくなって、でも全部保留にしたんですよね。ほとんど延期という形にして、お客さんにはチケット持ってもらったままにしていただいて、代替日を決めて、後日その代替日でダメな人だけ払い戻すみたいなこと、多分しばらく結構なクライアントさんでそれをやったんだと思うんですけど、僕が卒業できなくなったっていうのもそういうのもあって、4回目の紅白が終わった後、もう今年いっぱいで卒業という形でお願いしますというのではっきり伝えましたね、その時は。でそれで4月にあえてマスコミの皆さんの前で発表させていただいて、昨年で卒業したっていう経緯なんで、5年6年前の話だと思いますけどね。うん、純烈の一番の思い出、まあ、印象に残ってる出来事、エピソードを教えていただけますか。本当に熱狂的にファンになって応援してくださったおばさんとかおじさんとかが毎年ね、一人二人亡くなるんですよ。でも中に一度僕その新潟かな、ライブをやったんですけど、特設ステージみたいなとこで、その時にマイクスタンドを使わずにお客さんをまあピックアップ、何名かランダムにピックアップしてステージに上げて、人間マイクスタンドやって言ってマイクを持ってもらうみたいなことをやって、その僕のところでマイクスタンドやってくれたおばちゃんが亡くなりはったんですよね、何年後かにね。でその時に娘さんか何かがうちのリーダーに、まあ、実はうちの母が亡くなってみたいな、で遺影があるじゃないですか。で遺影がここに純烈って書いた T シャツの家だったんですよね。もうその方の晩年の一番の思い出が僕らのコンサートのその瞬間やったんやろうなっていう、なんかいいことできたのかなっていうか、なんかその人のお母さんに対して親孝行してあげられたみたいな気持ちになったっていうか、悲しかったけど嬉しかったですよね、それは。卒業後直後とかは自分のもう一つの実家みたいな感覚やったんですけど、それって多分ねずっといたからなんですよ、まだでいた感覚がまだ残ってたからそう思えたんやと思うんですけど、今の僕にとっては本当にものすごくいいその環境で部活をやってたみたいな感覚ですよね。僕実際その高校も大学もバレーボールをやってたんですけど、卒業してから自分がやってた部活のことを思い出してる感覚にものすごい近いんです、今の気持ちが。なんか青春なんでしょうね。同じように汗水流してほんとしょうもないことで冗談言ってバカ言ってみたいな、なんかこう今そういう感覚ですよね。だから僕にとってはものすごいいい部活やったなって今は思います。純烈卒業するまでの数年間ってあんまり僕家にいなかったっていうのも正直あって、コロナ禍のおかげで少しこう距離縮まったっていうのは正直ありますよね、それまで以上に。だからもう今でも忘れないです、一番最初の仕事が飛んだ日があるんですよ。
でその日に久しぶりに朝からずっと家におるから、じゃあ晩ご飯一緒に食べよう言って、リリコはご飯作ってゆっくりこう夫婦でご飯食べるんですけど、考えてみたら結婚生活始まってからそんな時間取ったことが記憶でなかったから、何喋っていいかわからんようなって思って無言やったんですよしばらく。でなんかお酒飲むから、うちの奥さんもでも俺も飲みながらお酒ワインかなんか飲んでたら、なんか酔っ払ってしまって、あかん15分ぐらいちょっと横になっていいっつって、で15分ぐらいソファーでちょっとぼーっとしようと思ってちょっと目つぶっててパッて起きて、あごめん大丈夫やもうちょっと戻ったわっつって、もうリリコこんなんなって怒ってて、15分じゃないわ3時間寝てたわよっつって、でいやもう正直言ったんですよその時、いやごめんもう正直俺も何喋ってか分からへんねんって、こんなになったことがないからっつってって言って、その日は、まあ、ちょっとリリコ機嫌悪い状態のまま終わって、で次の日からおかげさまでそれをネタに盛り上がれるような夫婦生活はこうやってやればいいんですねっていうお勉強になったっていう一日はありましたよね。とにかくその話す、コミュニケーションを取るということをうちの奥さんがものすごく大事にするので、そこはなるべく合わせるようにしてますけどね。なんかよく言うんですよ、うちの奥さんがスウェーデンの人なので、国籍もスウェーデンのママなので半分はスウェーデンの血が入ってるし、海外で暮らしてた時期もあるからっていうのもあるのかもしれないんですけど、日本のね夫婦の離婚の原因ってお互いのコミュニケーション不足やからっていつも言うんですよ。楽しいことをだけを相手に言うなんてありえないと、しんどかったり辛かったり嫌なことも伝えるからこそ夫婦であってみたいなことをよく言ってて、で日本人は都合の悪いこととか言わないのよ、後から人から聞いたりするから余計こじれて仲悪くなって、そういうのがまた積もりに積もって積もって積もっていって最終的に離婚とかなんねって、だから何かあっても絶対言わなあかんよって言って言われているので、大きなことにつながりそうなことは前もって言うようにはしてますけどね。今回卒業するにあたってその旅番組とかロケとかリポートの仕事をやりたいので、卒業しますって言って、実際今ロケの番組とかもレギュラーいただいたりとか、単発でもゲストでいろいろ呼んでいただいてリポートさせてもらったりとかしてるんですけど、僕自身は今これは多分俺転職なんかもしれへんなというふうに思えるぐらい楽しんでやってるので、今後はだからこういうことをやりながら、なんかこう趣味もあるからそういう部分をこう突き詰めていって、なんかそれがまた仕事につながったりしたら嬉しいかなとか思ってみたい。まあそもそもだからね、やっぱね40後半ぐらいからやっぱりこう所さんとかひろみさんとかのりさんみたいな生き方に憧れるわけですよ。一回その所さんの番組でポツンと一軒家あるじゃないですか、ゲストで呼んでいただいた時に、所さんみたいな生き方めちゃめちゃ羨ましいなって僕思うんですよっつったら、所さんがそうでしょ、俺っちの生き方ね、俺でもね素晴らしいと思うんだよねみたいなことさらって言われて、俺も自分の生き方好きだって言われた時に、あこの生き方しようって思いましたよ、どっかねこういうおじさんになりたいなってめっちゃ思いますよね。だから本当の夢はそうね、60とか70になって自分のガレージ持ちたいよね、どっかね安い土地のところ